4月の25日です。落花生の種まきをしたいと思います。この種は昨年自分で採取したものです。昨年もこの地鶏の種で結構うまくいってますんで、これを使いたいと思います。そして今年はとりあえず苗を作らずに直に畑に種まきしてみたいと思ってます。昨年はセルトレイで苗を作ってから植え付けたんですけども、方針をちょっと変えてみたいと思ってます。予備のために少しはセルトレイの苗も作ってみたいと思います。今年の落花生は直まきにしました。株も30センチ、上幅80センチです。そして一つの穴に2個ずつ種を落としてます。一つの柵でだいたい30株ちょっとありますんで、3柵ありますんで、全部で90ぐらい落としてみます。一つ穴に2つですから、その倍でしょうか。5月の24日です。落花生の様子です。今年は直まきにした落花生ですけれども、2粒ずつ種まきして、ほとんど潰れて発芽しました。 100% に近いです。特にカラス対策しなかったんですけども、カラスも見つけなかったようです。今年は順調に育ってますんで、もうこうなればカラス対策もいらないと思います。第一関門クリアです。こんな感じになってます。もうここまでいければすくすくと育っていってくれると思います。6月22日です。落花生の様子です。だいぶ大きくなってきまして、花も咲いてきました。もうそろそろ下に敷いてあるビニールは取ってもいいんじゃないかと思いますので、取って取り除いていきたいと思います。こんな感じでもうだいぶ花も咲いて、一株あたり何輪か咲いてます。ビニールをすべて取り去り、土寄せをしました。これでもう今年の作業はほぼおしまいに近いです。あとはもう1、2度土寄せをするか、そして草が生えたら雑草を取り、そのくらいの作業だけ残りです。あとは収穫待つまでほとんど作業はありません。こんな感じで順調に今のところ育ってます。